6月4日火曜日の全国のお天気をお伝えします。北日本は午前を中心に雨の可能性があります。雲が広がりすっきりしないお天気となりそうです。外出の際は折りたたみ傘など雨具をお持ちください。また日差しが乏しく空気がひんやりと感じられそうです。羽織るものなどがあると良さそうです。一方、東日本から西日本にかけては日差しが届くところが多くなります。ただ内陸部を中心に天気急変の恐れがあります。雷や突風、雹などを伴う恐れもあるので、黒い雲が近づいてきたり空気がひんやりと感じられましたら天気変化のサインとなります。空模様の変化に注意してお過ごしください。予想最高気温は東京、大阪、広島で25度、高知や鹿児島は25度を超えて夏日が予想されています。この時期らしい体感となりそうです。沖縄は梅雨の中休み、よく晴れます。日差しを有効にご活用ください。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。